皆さんこんにちは。スタジアムの外を木枯らしが吹き抜けていきます。結果よりも内容に注目したいプレシーズンマッチ。さあ勝つのは一体どちらなんでしょうか。シエロ対フランス FC、 楽しみな組み合わせですね。実況は私安中博史、今日のこの試合解説は元ミスターマリノス木村和司さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は 5-3-2 のシステムで臨んでいます。シエロフォワードがかなり前進しています。あっとインターセプト、ボールを取られます。前半20分が経過しています。シエロここから得点に結びつけることができるのか。杉下ペナルティーエリアまで行くか。センタリング要注意です。押し込んだ。あっとボールこぼれた。決まった。シエロ先制ゴール。試合が動き出しました。先制シエロ、決めたのはウキ。芸術的なシュートを見せてくれました。VTR 上がったようです。今のゴールシーンもう一度。ウキ素晴らしいロングシュート。思い切って蹴ってます。まあちょっと強引だけどいいんじゃないでしょうか。手元の時計で25分を回ったところです。フランス FC ディフェンスの様子を伺っております。ルイ誰に合わせるか。福永これは頭でカットした。前半45分が終了。1-0シエロ1点のリード。前半いかがでしょうか。木村さん、この点差ではまだ安心できませんよ。もっともっと積極的にいかないと。直後シエロリードを広げることができるのでしょうか。注目しましょう。巧みなボールさばき。おっ
止められました。後半7分、シエロ、このピンチを果たして切り抜けることができるのか。パスを出す方向を見ます。シエロ、逆サイドスペースができているぞ。フランス FC、 ゴール前にボールがいった。おー、絶好のチャンス、打った、キーパー飛び込んでボールをキャッチ。手元の時計で10分を回ったところです。シエロ、さあどういった守りを見せるのでしょうか。強引にカットされました。これが通らなかったのは痛い。ここでカウンター、佐藤、キーパー1対1、あーっとまだチャンスは続いている。押し込んだ、ゴール。手元の時計で10分を回ったところです。シエロ、チャンスを確実にものにしました。VTR 上がったようです。今のゴールシーンもう一度。浮き、こぼれ球にうまく合わせてゴールをゲット。ここへ来ての集中力は見事ですね。ゴールへの執着心がこのプレーを生みましたね。後半15分になろうというところ、ボールはフランス FC ゴール前、これは決まったも同然。入った、スーパーエクセレントビューティフルゴール。後半14分、決めたのはメラ、落ち着いて決めました。VTR 上がったようです。早速リプレイに行ってみましょう。相手ディフェンス陣の一瞬の隙をついてのゴールです。お見事。まあこれはシュートを褒めるべきでしょう。後半20分になろうというところ、シエロ、徐々に相手陣内に攻め込んでいきます。ヘタリング要注意です。ゴール前チャンス、手元の時計で35分になろうというところ、ボールはフランス FC、 シエロ、どう出るか。シエロ、逆サイドに注意したい。おっと、強引にスライディング。終了間際、シエロ、少し攻めあぐねている様子。まあこの辺はもう攻撃あるのみですよ。速いパスワークです。ディフェンス陣油断したか。スライディングタックル。後半のロスタイム、シエロ、はい、力のフリーキックを得ました。直接狙った、入った、ゴール。後半ロスタイム、クリシタ、ダメ押しのゴール、全く容赦ありません。VTR 上がったようです。今のゴールシーンもう一度。木村さん、技ありのフリーキックでしたね。お見事。素晴らしいの一言に尽きるんじゃないですか。ここで主審のホイッスル、試合終了です。試合の結果はご覧の通り、3対1、シエロ勝利を収めています。シエロ、今日の勝因は、いい形ができていてチームがまとまってきましたね。いい感じです。放送席、解説は木村和司さん、
実況をやつづけひろしでお送りいたしました。木村さん、ありがとうございました。ありがとうございました。それではこの辺で失礼します。ごきげんよう。さよなら。さようなら。マイクを映します。ジロラモさん、雨が降っている上に夜になってますます冷たくなりましたね。あーっと、ここで笛。このピンチを果たして切り抜けることができるのか。
ブラジル先制ゴール。前半開始直後、ブラジル FC 先制のゴールを決めました。リベイラ、チャンスを確実にものにしました。VTR 上がったようです。今のゴールシーンもう一度。リベイロ、リバウンドからうまく押し込みました。まあこれは向こうが一枚上手でしたね。ディフェンダー陣、気合を入れ直さんと。前半20分が経過しています。シエロ、さあコーナーキックです。高いボールが入りました。あーっと、このボールはうまくコントロールできていない。前半45分が終了。1対0、シエロ1点を追う展開。解説の坂田、前半いかがでしょうか。1点差ですからね、すぐにひっくり返してくれるでしょう。全体のバランスを取ってきましたね。ロドリゲス、慎重に運んでいきます。シエロ、ここでインターセプトしたい。右にパスが出ます。セタリング要注意です。ゴール前、後半12分。VTR が出ます。違う角度からもう一度見てみましょう。素晴らしい連携でゴールを奪いました。ディフェンス陣、このままじゃ引き下がれませんよ。なんとかあの二人を止めてほしいですね。後半も残すところあと2分。シエロ、リードを許していますが、どう展開するか。8番、さてどうしますか。あー、どうしたんでしょうか。ここで試合終了。試合の結果はご覧の通り。シエル、残念ながらこのゲームものにできませんでした。シエル、これで1敗。シエル、今日の敗因は。チームとしてのね、まとまりがちょっとなかったですね。もっとチャンスを作らないといけないですよね。実況は八塚博士でお送りしました。それでは皆さん、さようなら。
ご機嫌いかがでしょうか。ピッチは水滴でところどころ光っています。本日は世界選手権の模様をお送りいたします。世界選手権、出場するだけでも大変なことです。ドイツ FC 対シエン、残念ながら黒星でのスタートとなっています。シエン、実況は私安塚博史、今日の解説は木村和志さん、水沼貴史さんというゴールデンコンビでお送りします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。なお今日の試合、後ほどファンテッタジローラモさんにピッチの様子を伝えていただく予定です。キックオフ、シエン、どうやらシステム的には 5-3-2 という守備的な布陣です。巧みなボールさばき、プレーで強引に奪われました。どう思われます、ジロラモさん。シエロ、サポーターはイライラしてるでしょう。ありがとうございました。ウキウキ、さてどうしますか。ボールを下げて様子を見ます。さあチャンスだ、どこに上げるのか。あっとまだチャンスは続いている。決まった、シエロ先制ゴール。手元の時計で15分になろうというところ、シエロ先制のゴールを決めました。川本、チャンスを確実にものにしました。VTR が出ます。もう一回見てみましょう。川本、華麗なボレーシュートです。さすがですね、本当にプロっていう感じでしょうかね。僕も脱帽です。手元の時計で20分が経過しています。さてどうし、フィボル合わせら、ショット浮かずだったか。珍しくミスです。ここでカウンター、キーパー1対1、あとボールこぼれた。決まった、ドイツ同点ゴール。前半22分、まさかの同点ゴールを決められてしまいました。シエル追いつかれてしまいました。VTR 上がったようです。早速リプレイに行ってみましょう。シェイブナー、リバウンドか、うまく押し込みました。明らかにディフェンダーのミスですね。何やってんだろう。手元の時計で25分を回ったところです。シエロ、このピンチを果たして切り抜けることができるのか。壁パス、強引にカットされました。これが通らなかったのは痛い。ここでカウンター、奈良橋、ウキウキ、独走態勢、蹴った。あっとまだチャンスは続いている。入った、ファインゴール。手元の時計で25分が経過しています。シエロ、いい形でゴールを奪いました。チャンスを確実にものにしました。VTR が出ます。違う角度からもう一度見てみましょう。立花、こぼれ球にうまく合わせてゴールをゲット。今のはディフェンダーの完全なミスですね。外れて気が緩んだんでしょうね。前半45分が終了。1対2、シエル1点のリード。前半いかがでしょうか。解説の二方、この調子だとこの後一波乱ありそうですね。後半14分、ドイツ FC、
システムを 3-5-2 に変更してきました。攻守両面を強化するんでしょうね。ちょっと消極的ですね。奈良橋どこまで上がれるか。シュートチャンス、あーっとまだチャンスは続いている。蹴った、このシュートは惜しくも外れた。手元の時計で25分になろうというところ。シエル勢いがあります。ドイツ FC ボールを奪うことができません。あーっとここで笛。あーっとここでイエローカード。手元の時計で30分を回ったところです。さてどうしますか。サイドからの切り崩しが鍵になると思いますよ。コウは完璧なボールコントロール。どうする、蹴った、決まった、ナイス同点ゴール。いやーこれは意外な展開だ。シエル、小野がっくりとうなられています。VTR が出ます。違う角度からもう一度見てみましょう。ゴール前の混戦からゴールをゲットしました。まあこれは向こうが一枚上手でしたね。ディフェンダー陣気合を入れ直さんと。後半終了間際、さてどうし、珍しくミスです。油断したか。ここでカウンター。さあどこにパスを出すか。キーパー1対1、あとボールこぼれた、決まった、ナイス逆転ゴール。残念です。シエル逆転を許してしまいました。VTR 上がったようです。今のゴールシーンもう一度。マーティンスリバウンドか、うまく押し込みました。まあこれは向こうが一枚上手でしたね。ディフェンダー陣気合を入れ直さんと。これが最後のチャンスになりそうです。まあ相手の隙をどんどんついていってほしいですね。左サイドフリーです。さてどうしますか。巧みなボールさばき。矢野残念無念。ここで試合終了。終わってみれば3対2、シエロなんと逆転負けをしています。解説の二方、最後に一言お願いします。中盤の支配力が足りないのでパスを出せる選手が欲しいですね。実況は安塚博士でお送りしました。それでは皆さんさようなら。
テレビの前の皆さん、ご機嫌いかがでしょうか。スタジアムの上空、低い雲が垂れ込めています。さて、インターナショナルカップに次ぐグレードを誇る世界選手権3回戦、シエル現在2敗、そろそろ勝ちが欲しいところ。今日の対戦相手はフランス FC。 今日は何かやってくれそうな雰囲気です。この熱戦の模様を衛星生中継でお送りします。実況は私、安塚博史。今日は解説に木村和樹さん、水沼貴史さんのお二方をお招きしました。なお今日の試合ピッチからのレポートをパンテッタ・ジローラモさんにお願いしています。キックオフです。前半開始直後、あーっとインターセプト、珍しくミスです。モルボート、中を見ます。ルイ、大きくタイプチェンジ、落ち着いてボールをキープしています。必死のディフェンス、ゴール正面だ、頭で合わせた、決まった、フランス先制ゴール。前半開始直後、フランス FC 先制のゴールを決めました。マニュエル、チャンスを確実にものにしました。VTR が出ます。違う角度からもう一度見てみましょう。フランス FC ゴール前の空中戦を制しました。まあ典型的な守備のミスですね。ここをフリーにしちゃいけませんね。ここで前半戦が終了、1対0、シエル1点のビハインド。解説の二方、前半をご覧になっていかがですか。ちょっときついかもしれませんね。後半キックオフです。後半15分になろうというところ、ボールはシエロ。ここは監督の声に応えた、絶好のチャンス、打った、決まった、ミラクルゴール。手元の時計で15分になろうというところ、杉下、見事な同点ゴールを決めました。シエロ、ここで同点に追いつきました。 VTR 上がったようです。早速リプレイに行ってみましょう。ここはうまく決めてきましたね。いやー、すごいですね。これは非常に美しいゴールだと思います。もう芸術ですね。手元の時計で20分を回ったところです。シエロ、クロスボールを上げるチャンス、入ったー、スーパーエクセレントビューティフルゴール。手元の時計で20分が経過しています。決めたのはルイ、素晴らしいシュートでした。VTR 上がったようです。早速リプレイに行ってみましょう。ゴール前の混戦を制しました。ディフェンスの動きを完璧に把握してますよね。これは見習いたいですよね。コンマ1秒でも判断が遅れたら今のプレーは生まれてないんですよ。後半31分、シエロ、この試合サポーターのためにも巧みなボールさばき、本当に残念そう。
ここで主審のホイッスル、試合終了です。終わってみれば2対1、シエノこの試合敗れてしまいました。シエノ負けて3敗。シエノ今日の敗因は選手たちの個々の能力の低さが全体的に力不足につながりましたね。実況は安塚博士でお送りしました。それでは皆さん、さようなら。皆さんご機嫌いかがでしょうか。あいにくの雨となっています。さてインターナショナルカップに次ぐグレードを誇る世界選手権4回戦、シエル現在3敗、今一歩のところで勝ちを逃がしています。今日の対戦相手はイタリア FC、 チームの意地を見せてほしいものです。この熱戦の模様を衛星生中継でお送りします。実況は私安塚博士、今日は解説に木村和司さん、水沼貴史さんのお二方をお招きしました。なお今日の試合ピッチからのレポートをパンツェッタジローラモさんにお願いしています。キックオフです。この雨はどうやら止みそうです。前半開始直後、シエル無難な立ち上がりを見せています。高いボールがいった、ここで笛、入ったー、ゴール。前半開始直後、
イタリア FC 先制のゴールを決めました。バッチ、チャンスを着実にものにしました。VTR が出ます。違う角度からもう一度見てみましょう。バッチ、ゴールキーパーの動きを完全に読んでいました。落ち着いてましたね。これを決めるか決めないかで流れが変わってましたよ。手元の時計で5分を回ったところです。シエロ1点を追う展開。1点取られましたが、その後頑張って巧みなボールさばき。打てるか、蹴った、決定的なチャンスを逃してしまった。手元の時計で25分になろうというところ、注目しましょう。このままゴール前まで走り、倒れた。ここで笛。イエローカードが出ました。前半23分、直接フリーキックのチャンスを得ました。シエロ、コースを考えているのでしょうか。ここは冷静にいってほしいですね。杉下、フリーキックです。狙った、これが決まった、ゴール。手元の時計で25分になろうというところ、シエロ、ここで同点に追いつきました。決めたのは杉下、素晴らしいシュートでした。VTR が出ます。違う角度からもう一度見てみましょう。杉下、素晴らしいフリーキックでした。お見事。素晴らしいの一言に尽きるんじゃないですか。手元の時計で30分を回ったところです。ボールはイタリア FC シエル、どう出るか。通った、絶好のチャンス。シエロ、早い段階で抑えておきたい。ゴール正面だ、おお、絶好のチャンス。これは決まったの、ゴールキーパー、まさに神業。前半残りあと1分、シエロ少し攻めあぐねている様子。ゆっくりと上がります。シエロ、さてどうしますか。センタリング上がった、蹴った、キーパースーパーセービングだ。あとボールこぼれた。ここで前半戦が終了。1対1、同点で後半戦に折り返します。解説の二方、前半振り返っていかがでしょう。もう一つ追加点が欲しいところですね。45分、今始まりました。後半6分、さあコーナーキックです。ボールを浮かしてしまいました。気合十分。どう思われます、ギロラモさん。シエロ、勝てば天国、負ければ地獄ですよ。ありがとうございました。バティスタ、バティスタ、右に短く出します。置きますか。シエロ、ここでインターセプトしたい。バティスタ、クロスボールを上げるチャンス。ゴール前、打った、キーパースーパーセーブ。後半20分になろうというところ、ボールはイタリア FC シエル。さあここはどう守る。絶好のチャンス、打った、決まった、ビューティフルゴール。
後半20分になろうというところ、メリーきっちりと決めてゴールイン。イタリア FC 1点をもぎ取りました。VTR が出ます。早速リプレイに行ってみましょう。最後に決めたのはメリー。ここはもう一度守備のシステムの再確認が必要ですね。この辺りの攻めに対する対処がまずいですね。後半25分になろうというところ、シエロ、ここから反撃の糸口がつかめるか。払いのけた、川本上がっていきます。川本、ここからチャンスになるか。左サイド上がってます。川本、これはちょっと無謀だったか。手元の時計であと3分。シエロ、さあコーナーキックです。高いボールが入りました。ボールが切れていきます。ここで試合終了。試合の結果はご覧の通り、シエル残念ながらこのゲームものにできませんでした。シエル、これで4敗。解説の二方、最後に一言お願いします。終盤の支配力が足りないので、パスを出せる選手が欲しいですね。実況は安塚博士でお送りしました。それでは皆さん、さようなら。
テレビの前の皆さん、ご機嫌いかがでしょうか。スタジアムの上空、低い雲が垂れ込めています。さて、インターナショナルカップに次ぐグレードを誇る世界選手権5回、シエ4敗、白星がないのが痛いところです。最終戦の相手はアルゼンチン FC、 一矢報いてほしいものです。実況は私、安塚博、今日は解説に木村和志さん、水沼貴史さんのお二方をお招きしました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。なお今日の試合ピッチからのレポートをファンタスタジローラモさんにお願いしています。キックオフ、さあ試合開始です。ここでベンチにマイクを移します。ジローラモさん、シエロ、これだけ多くのサポーターが来てるんです、ガッコつけてください。鋭いパスが通った、止めに行った。あーっと、ここで笛、シエロチャンス。さあ注目しましょう。決まった、ゴール、試合が動き出しました。先制、シエロ、決めたのはウキ、芸術的なシュートを見せてくれました。VTR が出ます。早速リプレイに行ってみましょう。ウキ、ゴールキーパーの動きを完全に読んでいました。結構プレッシャーかかるんですけど、よく決めましたね。これを決めるか決めないかで流れが変わってましたよ。前半13分、シエル、攻め込む隙を伺っています。タイトなマークです。ゴールに迫ります。激しい攻防だ。シエロ、絶好のチャンスを潰しました。前半20分を回ったところです。ゴールはアルゼンチン FC。 さあ注目しましょう。さてどうしますか。ジウスト、右にパスが出ます。連携がうまくいってません。珍しくミスです。佐藤、大きくクリア、まだボールは生きている。入った、スーパーエクセレントビューティフルゴール。手元の時計で35分になろうというところ、シエル、チャンスを確実にものにしました。VTR 上がったようです。早速リプレイに行ってみましょう。このゴールにはディフェンダー唖然としています。いやー、すごいですね。これは非常に美しいゴールだと思います。もう芸術ですね。前半35分を回ったところです。アルゼンチン FC、 コーナーキックでゲーム再開です。押し込んだ、決まりました、ゴール。手元の時計で35分を回ったところです。アルゼンチン FC、 チャンスを逃しませんでした。決めたのはアルベス。VTR が出ます。もう一回見てみましょう。アルベルト、いいところに張っていました。まあ典型的な守備のミスですね。マーク外れた格好ですね。前半45分が終了。1対2、シエル1点のリード。前半いかがでしょうか。解説の二方、ディフェンスが硬いですからね、多分このままいくでしょうね。後半開始直後、アルゼンチン FC、
システムを 4-4-2 に変更してきました。まあここはノーマルに行くでしょうね。少し組み立てが単調すぎますね。足を引っ掛けられた。後半開始直後、シエロ、さあ守りきれるか。アルゼンチン入ったー、ゴール。後半開始直後、シエロ、まさかの同点ゴールを決められてしまいました。キーパーがっくりとうなだれています。VTR が出ます。もう一回見てみましょう。いいところに張っていました。まあこれは向こうが一枚上手でしたね。ディフェンダー陣、気合を入れ直さんと。どう思われます、ギロラモさん。シエロよく頑張ってるような。どうでもないよ。打てるか。打った、決まった。逆転を許してしまいました。VTR が出ます。早速リプレイに行ってみましょう。最後に決めたのはペレッサ。隙を突かれた感じですね。ディフェンダー陣、気合を入れ直さんと。動きはあったでしょうか、ギロラモさん。シエロ、選手交代です。奈良橋、見事なボールキープ。右にパスが出ます。オフサイドトラップがかかってますね。ここで試合終了。終わってみれば3対2。シエロリードを守りきれず逆転負けを喫しています。解説の二方、最後に一言お願いします。今一つ中盤が弱いので、強化するならそこでしょう。実況は安塚博士でお送りしました。それでは皆さん、さよなら。
ターを愛する皆さん、こんにちは。そろそろ冬の足音が近づいてまいりました。本日はチームの明日を占うプレシーズンマッチの模様をお届けします。シエロ対ポルトガル FC、 注目の一戦です。実況は私、安塚博士。今日のこの試合、解説は元ミスターマリノス、木村和志さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。キックオフです。シエロ、今日は 5-3-2 のシステムで臨んでいます。エステベス、独走を許してしまった。いい感じでつながりました。本村、左に短いパス、矢野、まさに神業。シエロ、絶好のチャンスを潰しました。手元の時計で25分が経過しています。シエロ、このピンチをしのげるか。ここは見せ場です。早いパスワークです。徐々に詰めていきます。エスパルゴール前チャンスだ。蹴った。まだボールは生きている。決定的なチャンスを逃してしまった。ここで前半戦が終了。両チームとも無得点。木村さん、前半振り返っていかがでしょう。両チームともディフェンスが見事に機能してますね。で再び試合が始まります。後半開始直後、あっとインターセプト、強引にカットされました。矢野、かわした。通った。絶好の位置。まずは様子を伺うといった雰囲気。エスパルタ、ちょっとマークが甘かったか。立花、様子を見ます。大きくタイプチェンジ。浮き、徐々に詰めていきます。シエロ、オープンスペースを探します。蹴った。これは悔しい。あーっと、ここで笛。どうやらイエローカードのようです。手元の時計で20分になろうというところ。シエロ、さあここからリズムに乗っていきたい。通った。絶好のチャンス。メンデス、ちょっとマークが甘かった。無難に繋いでいきます。シエロ、このディフェンス陣をどう突破するか。スライディング、あーっとここで笛。イエローカードが出ました。入ったー。ゴール。試合が動き出しました。先制。シエロ、決めたのは浮き。芸術的なシュートを見せてくれました。VTR 上がったようです。今のゴールシーン、もう一度。浮き、ゴールキーパーの動きを完全に読んでいました。これは落ち着いてました。まあ入って当然、外せば罰金もっていうところでしょうかね。後半30分になろうというところ。シエロ、リードを広げることができるのでしょうか。注目します。シュートチャンス。手元の時計であと5分。
シエロ。このピンチをしのげるか。ここは見せ場です。エステベス、ディフェンス陣もほっと一息といった感じ。ここで主審のホイッスル、試合終了です。ご覧いただいた通り1対0、シエロ1点差ながら勝利を収めています。シエロ、今日の勝因は、まあ勝つべくして勝ったって感じですね。放送席解説は木村和司さん、実況は安武敏としてお送りいたしました。木村さん、お疲れ様でした。どうも失礼しました。それではこの辺でごきげんよう。さよなら。さようなら。